ヒーソンの動画です。今日やるのはこちら、大阪にあるですねネオスターさんという会社さんがやってる、商品なんですけれども、日本製メイドインジャパンでございます。軸こそ金属のピン使っているんですけれども、オールポリカ仕様の、ツールボックスになりますね。はい、まあ、こういった感じで透明な箱でございます。今日これやります。よろしくお願いします。はい、ということでですね、まあ、オールポリカ、まあ、ポリカーボネートですよね。ポリカーボネートとはっていうところでちょっとググってまいりました。はい、ちょっと長ったらしいんでどうぞ。まあ、非常に、透明ですと、あとは、透明樹脂の中でも耐衝撃性に優れますよという、材質なんですけれども、まあ、これを使ったボックス、非常にスケスケですってことなんですが、まあ、車の中で、こう積み重ねていただいてもいいですし、もちろん物置なんかでもこう重ねて置いていただいて結構なんですけれども、はい、ちょっと透明なんでね、非常に映り込みが難しいところなんですけど、ちょっと今私の今手持ちの工具をこう入れてみたんですけれども、まあこうね入れてもらって、まあ、こう積み重ねるじゃないですか。はい、じゃあまあこう積み重ねた時に透明なので中に入っているものが視認できるので非常に便利ですよというのが、こちらのツールボックスでございます。はい、全3種類、サイズはどれも一緒ですね。まずツールボックス1というタイプのもの、これは、中身何も入ってない、ただ、こういったボックスになりますね。取っ手はこんな感じでついてます。はい、続きましてツールボックス2です。こちらは開けていただくと、この中のお皿ですね、これがこういった感じで外せて、で、まあ、しまえるっていう製品なんですけども、今こう開けましたけれども、ここにですね、ちょっと段差がついてて、この下にも、下までこうつかないような作りになってますね。透明なのですごくお伝えしづらいんですけれども、今収めると、ここまで、ここで止まってます。これぐらいの空間がありますね。で、ラスト、これがツールボックス3なんですけれども、開けていただくと、こんな感じ。連動する感じですね。こうです。で、まあ、この辺は外せないんですけれども、まあ、こういった感じの動きをするツールボックスになります。はい、ということでですね、非常に丈夫なツールボックスですけれども、はい、すいません。はい、大きい音立てで申し訳ないんですけれども、はい、こういった感じでですね、まあ、今下コンクリートガチガチの床なんですけれども、まあ私のこの身長ぐらいの高さから落としても、はい、ああよかったですねすいません。はい、割れなし、全然なし、まあ多少こうね、まあこういった跡はついてしまいましたけれども、全然割れないですね、丈夫ですよ。はい、というわけで、非常に丈夫なオールポリカ製のツールボックス、日本製になってます。オンラインストア並べました、いかがでしょうか。以上、秀久の動画でした。お付き合いありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。